してまいります。セパ交流戦、北海道日本ハムファイターズ対中日ドラゴンズの2回戦です。解説は里崎智也さん、赤星憲広さんのお二人、実況は三橋大輔でお伝えしていきます。お二人どうぞよろしくお願いします。よろしくお願いします。赤星さん、今日のゲームどの選手がキーマンになりそうですか？そうですね、クリーンアップが両チームともいいですから、やはり2番の役割が大きくなってきますよね。なるほど、つなぎの2番注目です。まずはファイターズの先発谷川が札幌ドームのマウンドに上がります。さあ、ドラゴンズ打線相手にどんなピッチングを見せてくれるんでしょうか？赤星さん、バッター目線で相手ピッチャーの立ち上がり、どこに注目されているでしょうか？そうですね、どれくらい投げたいところにコントロールできているかに注目したいですね。なるほど、制球力ということですね。最初は変化球持ってきました。ストライクです。ストライクです。ノーボールツーストライク。まあ走力が半端ないバッターですからね、絶対塁に出したくないですよね。そうですね、打ちました。サード取った、アウト、ワンアウト。バッターは2番に入っている大島。まずはワンアウトを取っています。マウンド上のピッチャーは谷川、そしてキャッチャーは清水。このバッテリーをドラゴンズ打線がどう攻略していくか。微妙なところを攻めてきます。ストライクです。得意のボールでストライクを取りました。まあここはボールになることを恐れずに厳しいところに投げたいですよね。なるほど、さあ打ちました。弾き返した打球は左中間へ、レフトが取りました。ツーアウトです。打席には3番バッター高橋。2アウトになっています。初球ボール、変化球タイミング合いません。ここはバッターが狙いを絞ってくるでしょうね。なるほど、さあ何を選択してくるか。3球目打ちました。ヒットになった。これで4試合連続安打。2アウトランナー1塁、バッターは4番ビシエド。ヒットでランナーを1塁に置いています。打ちました。これはどうか、取った、一塁へ、一塁アウト、スリーアウトです。ランナー出ましたがドラゴンズ得点には至りませんでした。1回の裏ファイターズの攻撃です。ファイターズはご覧のようなオーダーとなっています。一方守りますドラゴンズはご覧のような守備陣です。ドラゴンズマウンドに上がるのは先発の松葉。さあファイターズ打線はどうやって攻略していくんでしょうか。注目の立ち上がりです。石川が打席に入ります。相手を0点に抑えてこれから1回の裏に移ります。初球打ち、ファールグラウンドで掴んでワンアウトです。バッターは2番に入っている浅間。松葉、まずは先頭バッターを打ち取っています。さあまず1球目、ちょっとすっぽ抜けた感じです。さあ2球目は何か、変化球タイミング合いません。3球目は何で来るか。いいまっすぐですよね。はい、外のストレートがストライク、追い込まれました。ワンボールツーストライクです。
ここは釣り玉は振らないように注意したいですね。なるほど、見逃して三振になります。ツーアウトになりました。バッターは DH 近藤。ツーアウトランナーありません。これが1球目、初球空振りです。次が2球目。いやー、釣り玉に引っかかっちゃいましたね。高めのストレート振ってしまいました。あっという間に2ストライクです。チェンジ。この回ファイターズ3人で攻撃を終えています。2回に入ります。ドラゴンズの攻撃、バッターボックスには指名打者の福留。さてファイターズの先発は谷川。ここまで4試合に登板して0勝2敗という成績。前回の登板は5イニング投げて自責点に、打線の援護がなく負けがついています。打った、左中間に大きな打球。これはどうか、左中間を深々と破りヒットになりました。バッターランナーは2塁到達。これで3試合連続安打。ノーアウトランナー2塁です。さあ、そしてバッターボックスには根尾が入ります。さあ、先制のランナーを得点圏に背負います。まあ先制がかかってますし、ここはしっかりアウトを取りたいですよね。なるほど、そうですね。まずはボールから入りました。ボールになります。ボール先行です。外角低めのストライク。打った、ワンバウンドヒットになりました。バックホームする。ファイターズさらにピンチになりました。ノーアウトランナー三塁一塁。さあ、そして打席には平田が入っています。さあ、なおもピンチが続きます。向こうの攻撃がいい流れになりつつあるんで、ここで断ち切りたいですね。なるほど、そうですよね。最初は変化球できました。ボールになります。三振を取りたい場面ですよね、ここは。そうですね。見逃せばボールでしょうか。しかしバットが回りました。高めのボール、これはどうだ。セカンド取った。一塁送球、アウト、ワンアウトです。ドラゴンズ1点を先制しました。アウトの間に得点、1対0ファイターズ。なおもピンチです。ここはアウトが増えたと思って切り替えていくのがいいでしょうね。さあ、この場面で打席には8番の京田が入っています。バッテリーは当然進塁打を警戒しています。点差を広げられないようにここでしっかり止めておきたいですね。そうですよね。さあ、この場面でバッターボックスには9番の木下が入っています。際どいコースですが、アンパイアの手が上がりました。2球目は何で来るか。いいコースでしたけどね。はい、外のストレートわずかに外れてボール。これが3球目。引っ張った、これはどうだ。グラブが届いた。一塁送球、アウト。スーパープレーが飛び出しました。しかしこの回ドラゴンズ先手を取りました。1対0ドラゴンズ先制です。2回の表
になります。さあファイターズ、この回は4番から始まります。バッターは中田。ファイターズ1点ビハインドで迎える2回の攻撃です。先制されてしまいましたけども、この回すぐに取り返したいですよね。さあまずは先頭バッターを出していきたい。ファウルになります。打ちました。大きな打球になった。ぐんぐん打球が伸びている。伸びてレフト深いところを破っていきました。バッターランナーは二塁まで進みました。これで3試合連続安打。ノーアウトランナー二塁です。さあファイターズ一打同点のチャンスです。早い回に追いついておけば楽になりますからね。うん、そうですよね。まあそしてチャンスに強いバッターに回りましたから、ここは期待も高まりますよね。はい。さあこのチャンスをどうものにしていくのか。いいコースですが外れています。一塁には勝ち越しのランナー。バッターボックスには石井。まあ彼はバントがうまいですから送ってもいいでしょうね。なるほど、そうですか。これが初球。バントしました。ビシエド一塁送球アウト。ワンアウト、送りバント成功です。ワンアウトランナー二塁となりました。さて赤星さん、バッターの太田、左ピッチャーとの相性はどうなんでしょうか。そうですね、左はやや苦手傾向にありますよね。プルヒッターなのでそういう傾向が出てるかもしれませんね。ああ、そうですか。いや、タイミングは全く合ってなかったですね。外のボール打っていった。高く上がった。この打球はフライになっています。ショートフライ掴んでアウト。ツーアウトランナー二塁となりました。まあここはつないでおきたかったんですけどね。まあでもまだ得点圏にランナーを置いてますから、ここで点を取っておくことが大事ですね。そうですね。さあこのチャンスでバッターボックスには8番の清水が入っています。さあ初球は何か。レフトに持っていった。ワンバウンドヒットになった。バックホームする。レフト前ヒット。さあチャンスを広げていきます。さあそしてバッターボックスには中島が入ります。さあチャンスが続きます。ここで勝ち越せればその後の展開も楽になってきますね。なるほど、そうですね。赤星さん、この中島対左ピッチャーはどうなんでしょう。そうですね、特に左に弱いということはないと思いますね。左右同じくらいの成績を残しているはずですからね。うん、そうですか。右に消えてファウル。セカンド取った。一塁アウトでスリーアウト。しかしこの回ファイターズ貴重な得点が入りました。2回終わって1対1、ファイターズ同点に追いつきました。里崎さん、お互いに点は取られていますが、序盤ですからまだまだどうなるかわからないですよね。まあ失点はしていますけど、僕は初回からいいピッチングできてるかなって印象はありますけどね。はい、ここから流れを作りたいところです。高めギリギリです。さあ3球目は何か。打ちました。渡辺アウト。ワンアウトです。
バッターは2番大島。先ほどの打席はレフトフライに倒れています。先ほどはアウトになりましたけど、あわやというような当たりでしたからね、ここは慎重に行くべきでしょうね。はい、そうですね。まずはワンアウトを取っています。引っ張った、ファースト弾く、ボールを拾って一塁そのまま入ってアウト。バッターボックス高橋、先ほどのヒットはしっかり捉えた打球でしたよね、ここは気をつけないとまたやられかねませんからね。そうですね。ツーアウトランナーありません。外のボールに手を出しました。ノーボールツーストライクです。インコースを落としました。チェンジ。この回ドラゴンズ三者凡退です。1対1同点です。赤星さん、序盤は非常に緊張感のあるゲーム展開になってますね。そうですね、攻撃にしても守りにしても同じような展開でここまで来てますからね。どこでこの均衡が破れるのか見ていきましょう。ドラゴンズの攻撃、バッターボックスビシエド。先ほどの打席はセカンドゴロに倒れています。ファイターズ同点で迎える4回です。さあ里崎さん、まずは先頭バッターですよね。まあそうですね、そのためにもここは丁寧なピッチングを心がけたいですよね。そうですね。さあしっかり抑えていきたい。低め外れました。になります。2ストライク2ボールと追い込んでいます。5球目は何で来るか。豪快なスイング打ちました。打球はセンターへ。西川抑えてワンアウト。バッターは今日 DH に入っている福留。先ほどの打席でレフトへのツーベースヒットを放っています。谷川、まずは先頭バッターを打ち取っています。外れました。ボール先行です。ここはバッターの裏をかきたいですね。なるほど。さあキャッチャーどこに構えるか。引っ張った、渡辺アウト。ツーアウト。バッターボックスは6番レオ。前の打席いい当たりを飛ばしてましたよね、ここは慎重に行った方がいいでしょうね。そうですね。インコース詰まりました。ここは打ち上げています。中島が掴んで3アウトです。この回ドラゴンズ3人で攻撃を終えています。里崎さん、中盤に差し掛かって同点です。この後の展開、どのようなところがポイントになってきますか。次にどちらのチームが1点取るか。初球打ち、これはどうか。取った、アウト。ワンアウト。バッターボックス強打。先ほどの打席はショートライナーに倒れています。前の打席はしっかり捉えた鋭い打球でしたよね、ここは注意していかないといけないでしょうね。そうですか。まずはワンアウトを取っています。今日の先発ピッチャーはファイターズが谷川、そしてドラゴンズが松葉、この2人の投げ合いとなっています。ツーアウトになりました。バッターは9番木下。先ほどの打席はサードゴロに倒れています。ツーアウトランナーありません。この回の谷川3球でツーアウトまで来ました。そうですね、まあ省エネでねピッチングできてますからね。はい、さあ次のバッターはどうなるか。膝元インコース、
球目打ちました。高く上がった。さあどうだ。太田が抑えてスリーアウトチェンジです。この回ドラゴンズ三者凡退です。1対1同点です。配球表をご覧いただいています。今日はストレート変化球ともにバランスよく投げています。6回の表、札幌ドームからお送りしていますゲームは6回の表に入ります。ドラゴンズ打順よく1番から始まります。イチローバッターボックスに入ります。先ほどの打席はセカンドゴロに倒れています。ファイターズ1点リードで迎える6回です。さあ里崎さん、この後のピッチングどのようなところに注目しましょう。そうですね、まあ、攻撃陣の頑張りに応えるような投球を期待したいですよね。まあ、とにかく最少失点を心がけたいですね。打ちました。セカンドが取る。アウト。ワンアウトです。打席には2番バッター大島。先ほどの打席はファーストゴロに倒れています。谷川、まずは先頭バッターを打ち取っています。さてこのところのドラゴンズですが、ここまで3連勝。内へ低めの変化球。インサイド変化球外れます。ライトへ打球伸びる。ここはフライになっています。ライト掴んで2アウト。バッターは3番高橋。先ほどの打席最後は空振り三振に倒れています。ここは前の打席の配球も踏まえてのリードになりますよね。はい。さあどういうリードになるんでしょうか。2アウトになっています。これが2球目。低めの変化球は決まりません。ボール先行です。変化球がわずかに外れています。ストライクが入りません。ストレートのフォアボール。ストライクが入りません。ツーアウトから同点のランナーを出していきます。ちょっと心配ですね。ストライクが入らなかったですね。はい。ここは気持ちを切り替えて次のバッターをしっかり抑えたいところ。さあ2球目は何か。打ちました。取った。一塁送球します。一塁アウトでスリーアウトチェンジです。ランナー出ましたがドラゴンズ得点には至りませんでした。2対1ファイターズが1点差を守っています。里崎さん、ここまで熱投力投が続いているんですが、ベンチもリリーフは考えているんでしょうか。まあそうですね、ここまでの内容を見てもそろそろ動き出すんじゃないですかね。そうですね、リリーフのタイミングも注目しましょう。打ち返されてしまいました。
バッターボックス根尾。先ほどの打席は内野フライに打ち取られています。ヒットでランナーを一塁に置いています。ダイソーを送ります。ファーストランナーは高松、長打でランナーが帰れば同点です。一塁牽制、タッチもセーフ。もう一球牽制球、一塁はセーフ。まあ走ってくる可能性も考えた方がいいでしょうね。はい、初球ランナーは動きませんでした。ここはゴロを打たせてゲッツーを取りたいですね。なるほど。さあそういった配球で攻めてくるのか。タッチもセーフ。切れてますよね。はい、アウトコース変化球が決まってストライク。一塁牽制、一塁はセーフ。次が3球目、大きく外れてボールです。一塁ランナーを気にします。タッチもセーフ。ファーストランナースタート、キャッチャーは二塁へ。俊足のランナーでしたが素晴らしい送球が来ました。見事に盗塁を阻止しました。まあここは当然警戒してましたからね。このアウトは大きいですね。同点のランナーでしたからね。高め打ちました。このフライはどうだ、落ちるか。ワンバウンドヒットになりました。これでマルチヒット、ワンアウトランナー一塁です。ご覧いただいています。ここはうまく打ち返されてしまいました。さてここはどういうピッチングになるんでしょうか。そうですね、目のいいバッターですからね、やはりストライク先行で早めに追い込みたいですよね。ああなるほど、やはりバッターの特徴をついた攻め方ということですね。初球は何で来るか、いいところへ決めてきます。ストライクです。得意のボールでストライクを取りました。空振りになります。ノーボールツーストライク。スタート切ってきません。低めは外れました。これが5球目。センターへ、この打球は落ちるか、どうだ。ワンバウンドヒットになった。センター前ヒット、これで3連打。ここはうまく打ち返されてしまいました。さあファイターズ、同点のランナーを背負った場面です。ここはなんとかしのぎたい場面ですね。うん、そうですよね。さあそのマウンド上の谷川、このピンチをどう切り抜けてくるのか。ストライクを先行させていきます。追い込みました。まあここは臭いところも手を出す可能性もありますから、ボール球を振らせたいですよね。なるほど。その球打った、セカンドの右抜けた。セカンドランナー帰れば同点。ホームへ、ライト前ヒット、これで4連打。現在のピッチャーの状態、まだ100球には達していませんが、多少きつくなってきたでしょうか。ここはうまく引っ張られてしまいました。まあこれはいいバッティングされましたね。ここでピッチャーが変わります。一打逆転の場面でマウンドに上がったのは玉井。打席には9番バッター木下。ファイターズピンチを広げています。さあ一打出れば逆転という局面。バッターボックスには代打の福田。
崎さん、なんとか逃げ切りたいところなんですけどね。まあ長打で逆転もありえる場面ですからね。彼に対してはそのあたりも警戒して組み立てが必要でしょうね。そうですね。さあしっかり抑えていきたい。ここは三振を取りたいですよね。なるほど。さあどういうリードをしてくるのか。まずは見送ります。ワンボール。逆転タイムリーを打たれてしまいました。そうですよね。当然状況は厳しくなってきますよね。すでに試合は終盤戦、ここでひっくり返されました。さあそしてここからはラッキーセブン、ファイターズの攻撃に入ります。中途半端なバッティングでゲッツーなんてことにならないようにしたいですよね。なるほど、そうですね。センターへ持っていった。ここはフライになっています。掴んでツーアウト。ツーアウトランナー一塁と変わります。バッターボックスには5番渡辺。
先ほどの打席最後は見逃し三振に倒れています。さっきの三振はちょっと消極的でしたよね。はい、ここは思い切っていってほしいですよね。うん、そうですね。ツーアウトになっています。していきました。逆らわずにね、ナイスバッティングだったと思いますね。さあファイターズ同点のチャンスを迎えています。ここで同点にできれば逆転勝ちの流れになってきますよね。なるほど、そうですね。さあどのような攻防を見せてくるのか。バッターボックスには石井が入っています。初球ストライク。見送ります。強い当たり、セカンド抜けた。セカンドランナー帰れば同点。バックホームするライト前ヒット。これが今シーズン50本目のヒット。今のバッティングご覧いただきましょう。見事期待に応えました。いや本当にうまく反応しましたよね。彼は勝負強いバッターですから、どう攻めていくのかバッティングに注目ですよね。このチャンスに期待がかかる太田が打席に入っています。このカウントは狙い球を絞って打っていく感じでしょうね。なるほど、そうですか。150キロ。変化球打っていった。大きな打球だ。逆転なるか。フェンス直撃。サードランナーがホームに帰ってきました。そしてセカンドランナーも三塁回っています。ホームイン。ファイターズ逆転4対3。なおも三塁二塁のチャンス。期待を裏切らないバッティングでした。逆転成功です。こういう場面で決められるのが勝負強いというか、素晴らしいですよね。ゲームはすでに終盤、見事逆転に成功しました。打席には1番バッター清水。ファイターズこの回2点を入れています。さあ見事逆転に成功し、なおも追加点のチャンスを迎えています。いや見事な集中打ですね。どんどん続いてほしいですよね。はい、さらに続けていきたいところ。ドラゴンズここでピッチャーが変わります。マウンドに上がるのは4番手の鈴木。低め打った。ショートが抑えた。一塁アウト。これで3アウト。しかしこの回ファイターズ貴重な得点でリードしました。7回終わって4対3。ファイターズ逆転に成功しました。ファイターズこれから8回ドラゴンズの攻撃です。そしてファイターズはピッチャーが変わります。背番号25宮西がマウンドに上がります。ここはきっちり抑えてリードを守りたい場面となりました。バッターは高橋。前の打席ではフォアボールを選んでいます。ファイターズ1点リードで迎える8回です。さあ里崎さん、この後のピッチング、どのようなところに注目しましょう。そうですね、攻撃陣の頑張りに応えるような投球を期待したいですよね。とにかく最少失点を心がけたいですね。なるほど。さあしっかりと守っていきたいところ。3球目は何で来るか。スライダー外れます。ここは厳しいところでストライクを取らないといけませんよね。はい、打ちました。これはどうだ。取りました。一塁を送ります。アウト、ワンアウト。打席には5番バッタービシエド。今日はまだ当たりがありません。ワンアウトランナーありません。アウトコース見送っています。外れてボール先行です。
さあ4球目は何か。打ちました。セカンド取る。アウト、ツーアウト。バッターはダイソーから起用されている高松。ツーアウトランナーありません。代打の三ツ俣。ツーアウトランナーありません。三ツ俣、背番号37。初球大きく外れています。いいところに決まってますよね。アウトローの変化球、キレがあります。来ました。追い込まれました。ワンボールツーストライクです。変化球空振り、スリーアウト、チェンジ。反撃したいドラゴンズでしたが、ここは三者凡退に終わっています。4対3、1点リードはファイターズです。ホームランを放てば今シーズン10本2桁へ乗せることになります。初球ボール、打ちました。ショートが取る。ワンアウトです。打順はトップに帰って西川。今日は盗塁が一つあります。まずはワンアウトを取っています。初球甘いコース、バットが出ませんでした。得意のボールでストライクを取りました。ちょっと手が出ないですよね。はい。アウトコース変化球が決まってストライク。ワンボールツーストライクです。アウトコース外れます。次が5球目。打ちました。センターライナー掴んで、これでツーアウトです。2番バッター、浅間。先ほどの打席は内野フライに打ち取られています。ツーアウトになっています。初球は際どいところに来ました。ストライクです。スピードボールを持っています。内へ低めに変化しました。いいまっすぐですね。はい。外のストレートがストライク。追い込んでいます。ワンボールツーストライク。低めの球、これは外れます。低めの変化球は外れました。フルカウントです。見逃して三振です。スリーアウト、チェンジ。この回ファイターズ3人で攻撃を終えています。8回終わって4対3、1点リードはファイターズです。しびれる場面での登板となりました。最後を締めるのはもちろんこの人です。ファイターズの守護神杉浦。当然1点差を守りきらなければなりません。まず何を投げてくるか。初球ボール、
が3球目。高め、空振りです。ワンボール、ツーストライクです。高めのボール、詰まりながらもレフトへ。この打球はフライになっています。レフトが取りました。打順は7番、平田。先ほどのヒットはしっかり捉えた打球でしたよね、ええ、ここは気をつけないとまたやられかねませんからね。そうですね。ワンアウトランナーなし。さあ守護神杉浦がドラゴンズ打線の前に立ちはだかります。1点差、非常に競った場面での登場となります。まあこういった場面を抑えてのねクローザーですからね、期待していいと思いますよ。ええ、さあどんなピッチングを見せてくれるか。振っていきましたが三振。打順は8番京田。先ほどの打席はライトへヒットを放っています。ツーアウトランナーありません。さあ1点差ながら勝利まであとワンアウトとなりました。そうですよね、まあ、一発に注意してしっかり最後のアウトを取ってほしいですよね。はい。さあ最後のバッターになるでしょうか。タイミングを外されました。さあ3球目は何か。変化球タイミング合いません。ワンボールツーストライクです。低めの際どいところですが外れています。5球目は何で来るか。ボールになります。スリーボールツーストライク。一方のドラゴンズですが痛い敗戦となってしまいました。ご覧のように今日のゲームはファイターズが見事勝利を収めています。今日の解説は里崎智也さん、赤星憲広さんのお二人でした。どうもありがとうございました。ありがとうございました。この辺りで札幌ドームから失礼いたします。